ゴーヤ、はい、そしてお箸で崩しながら、どうも無限酒飲みです。本日はあ、しこしです。今日作るしこしですは夏に食べたいレシピナンバーワン、ゴーヤーチャンプル。皆さん、ゴーヤー好きですか？私はゴーヤーが嫌いです。なんでかというと苦いから。そんな私がゴーヤー嫌いの僕でも最高に美味しいと思った最高のゴーヤーチャンプルがあります。これね、ゴーヤーがちょっと苦手っていう方にこそ食べていただきたい。ゴーヤーってこんなに美味しかったのかと分かっていただけると思います。ということで今回は僕の嫌いなゴーヤー作る最高に美味しいゴーヤーを作りたいと思います。リュウジのバズレシピ。じゃあ材料説明いきます。まずゴーヤー、まあ、1本 200g ぐらいのものですかね、お用意してください。そして豚バラ肉 150g です。で豆腐、木綿です。あの絹でもできなくないんですけど、むずれやすいんで木綿か厚揚げにしてください。 150g のものです。と卵2個、よいしょ。その他の材料は概要欄に書いてありますんで、よろしくお願いします。今回はですね、ゴーヤーを使うんですけど、ゴーヤーをね、克服するためにね、何が必要かっていうと、いや苦手なものを食べるためにはやっぱご褒美をね、用意しとかないといけないと思いまして、今回はですね、苦手なゴーヤーを克服するぞというところで、ちょっとご褒美を用意させていただこうと思います。アルチューマシン2号、ゴー。ソーダを注いで、僕のご褒美レモンサワーでございます。いただきます。ということで克服していきたいと思います。やっていきたいと思います。今回使う野菜はね、ゴーヤのみです。ゴーヤね、こうやって、両端ね、もうちょっと落とします。そしてここね、真ん中切ります。はい、真ん中切るとこんな感じになりますね。はい、ここもね、なんか全然食えるんですよ、これ。この辺もちょっと入れちゃいましょうか。じゃあヘタはね、ちょっとあれなんで、あ、ここら辺は食べましょう。で、ゴーヤーはですね、こうやってですね、こう中のね、種、抜きます。これね、中の種をこの綿のね、この中の綿を、白いところを削れば削るほど苦味がなくなるっていう方いらっしゃるんですけど、そんなことはないです。はい、ここ全然残ってても平気です。今回ね、極力苦味を抜きます。苦味抜きポイント、まず第一、ゴーヤはなるべく薄く切ります。こんぐらい、わかります？これぐらいの薄さね。これぐらいにすると結構ね、後々ね、あの苦味が抜けやすいんで、なるべくね、細い状態でね、切っていただいた方がいいかなっていうふうに思います。イエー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 イ。はい、これね、塩もみをするんですね。ゴーヤで塩もみします。このままね、炒めても、苦味が好きな方はこのまま炒めちゃっても全然平気です。ただ、私は苦味がすごく苦手なので、塩もみをします。塩ね、小さじ半分ぐらい、これまぶします。で、これをこうちょっともんでねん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 まあ、立つか立たないかぐらいでね、結構ね、棒汁が出てくるんですね。棒汁がね、なかなかの苦さを蓄えてるんですよ。だから、ね、この後絞りますからね、皆さん。あえたらちょっと置いておきましょう。で、その間にね、他の材料切っていきましょう。お肉ですね、まあ、豚バラね、まあ、豚バラもまあなんかね、適当な、まあちょっとね、あの小さめでいいかなって、 2-3cm でこんな感じで、で、塩コショウをちょっと振っておきましょうね。はい、で、ちょっとね、持っておくと。はい、そしてゴーヤなんですけどね、まあこれね、数分置いたものなんですけども、まあ、これこうやってね、ギュッとね、ギュッと絞ります。これ、ね、塩もみすると下にゴー汁が溜まってるの分かってきますか？これがゴー汁です。やってるとキリがないんで、 100g のゴーヤでこれぐらいゴー汁が出ればもう大丈夫かなっていうふうに思います。大さじ2杯ぐらいも、どうですか、こんな感じですね。じゃあ次の工程いきます。フライパンにお湯を沸かしました。で、これでね、一回ね、ゴーヤをね、あの1分でいいです。
下茹でするんですよ。そうすると非常にね、苦みが抜けます。まあ、これあの苦みが好きな方はやらなくていいですから、はい、でもこうするとですね、あの火の通りも良くなりますし、ほんと1分ぐらいです。で、これをザルにあけて、流水にさらします。で、洗ったものがこちらです。はい、で、これをまた軽くこう水気を切っておく。これだけやるとね、相当ね、塗ってるんですよ。じゃあ、炒め。はい、じゃあやっていきましょう。あ、こっからはね、もうさっとやるだけですんでね。まず、卵ね、ちょっと溶きましょう。下味で白だしを入れます。はい、小さじ1杯ですね。ちょっと小さじ1杯ちょい入っちゃった。まあまあ、これぐらいかね。はい、こいつをですね、先にいっておくんですね。最初にこれ、卵をね、いっておくことによって、あの、卵はね、硬くならないんです。ふんわりとした卵のゴーヤチャンプルになる。これは大さじ1、これぐらいかな。はい、で、フライパンによく温めてください。で、ジャーっと、はい、そうするとすぐ固まってきます。すぐ固まってくるので、すぐ大きく揺すります。そうするとこんな感じの半熟にすぐなりますね。そしたらもう取り出します。こっち取り出した卵はね、こんな感じにもうプルプルでしょ。これ、はい、これを後で加えていきます。油小さじ2、ちょっとまた加えます。さっきちょっと少なめですね。はい、で、これで木綿豆腐。で、木綿豆腐はね、水切りしないでいいです。あの、炒めれば飛ぶんで結構大きめでいいです。後で崩れちゃうんでね。こんな感じのをこう手でちぎってね、入れてください。後で崩れていくんです。中火で大丈夫です。で、ちょっとね、全体に焼き色がついたなってなったら、豚バラをね、周りで炒めていく。ゴーヤーちょっと苦手っていう方にこそやっておく。お豆腐もね、ちょっとこう箸で崩して、こんな感じで全体的に炒めていく。で、そしたら、ここにですね、ゴーヤー、これはもうね、下茹でしてあるので、もう本当にサッとで、この感じで炒めれば大丈夫です。そしてここに調味料、白だしです。あのね、沖縄でもね、おだしで炒めるんですよね。まあ、向こうはね、本だしとか多いですけども、おだし、効かせてください。そして、ここにお醤油。お醤油ね、小さじ1半ぐらい。ちょっとね、お醤油感があった方が美味しいので、だしと醤油で、炒めていきます。そしてここに鰹節1つかみぐらいなんですね。はい、これです。これ大量のこの鰹、これがこのゴーヤジャンブルの決め手です。で、こいつをこう全体に絡めていきます。はい、そして、まあ、火止めて、さっきの卵です。卵ポトッと落とします。そしてお箸で崩しながら、火を止めてですね、大きく混ぜていく、ね、大きく混ぜすぎないね。大きく混ぜていく。これで卵がふわふわに仕上がる。最後に黒胡椒もね、たっぷりの黒胡椒ね、思ってる3倍の黒胡椒入れてください。はい、僕はこれぐらい入れます。じゃあこれで盛り付けして、で、うまみがね、強いっていうのもね、苦味をあまり感じさせなくする効果がありますよね。そして最後にダメ押しのこの鰹節、中に入り込んでる鰹節っていうのは香りと旨味、最後にかけるフレッシュなこの鰹節の香りがふわっと香りますんで、鰹節の香りだけでもいけちゃうんだからね。こんな感じですね。ということで、夏に絶対食べていただきたいゴーヤーチャンプル完成でございます。それではタラッタラいただきます。いただきます。いただきたいと思います。うわ、これですよ。ゴーヤの食感と香りだけ苦味がかなり軽減されてます。味付け神か。コメントね、出汁で炒めることと香り高い鰹節ね、手に合う。これどうして8年間もやれるの2万ラー油。
合わないわけがなかろうもん。最高だぜ。ピリッとした辛さがさ、めちゃめちゃおつまみになるこれね。ということでスタートチャンス乾杯。お疲れ様です。はい、うん、ま味うまくない。親下処理されてるんで、うん、全然苦くないですね。苦さがないんですよ。かつお節の香り、うん、めっちゃうまいっすよ。これかつお節はね、やっつほどいけるんですよね。これがもう勝利法的な。ごちそうさまでした。最高でした。最高最高ということですね。今回皆さんいかがでしたでしょうか。マジでうまいです。これは苦手な方でも好きな方でもめちゃめちゃ美味しく感じる、ゴーヤチャンプルになってますんで、皆さんぜひこのゴーヤチャンプル、この夏絶対食べてください。